画面上の登録ボタンを押してください。駐車券楽天ポイントカードお持ちですか？ありがとうございます。お会計178円になります。4番でお支払いお願いいたします。ありがとうございます。楽天ポイントカードをご提示いただきありがとうございます。楽天はあるのみたいな。ありがとうございます。お支払い額をご確認の上、クレジットカードを読み取らせてください。お会計1389円になります。4番でお支払いお願いいたします。ありがとうございます。カードを抜いてください。ご利用ありがとうございました。お忘れ物にご注意ください。